今日のメインのレースを迎えました。ここは九州佐賀競馬場。雪は止みました。風も穏やかです。走路のコンディションは不良の発表です。11頭立て2000メートルの佐賀記念。向こう上面の左の端、第2コーナー後方ポケット部分でのゲートインです。枠入りの流れの方に問題が全くありませんでした。もうあと1頭になったようです。11番目にキングトップガン、佐賀記念。枠入りは終わりました。スタートを切りました。なかなか綺麗な飛び出し、揃った出足からの先行争いです。誰が逃げるんでしょうか。6枠の6番です。まずは高尾昇が先手を取りました。そして6枠7番です。大江ライジン。3番ピーラニハイウェイが3番手のうち、外は11番キングトップガン。中段の前5番メダリアビート、内には10番のレイズミーアップ、そして4番マイネルアワグラス、あとは9番アドマイヤダンクに1番北雪サンデーに2番のハンドシェイク、最後方に8番の平安レジェンドです。流れはおそらく平均ペースです。決してそんなに速くは見えません。しかし遅くもないでしょう。6番高尾昇の逃げ、2馬身くらいのリードを取っています。今日も先頭をひた走るパートナーの安城はやっぱり武豊。そして3番ピーラニハイウェイに、外に7番大江ライジン、4番マイネルアワグラス、柴田大地ちょっと位置を上げました。11番のキングトップガン、安藤克美、アンカツはいつ動くんでしょうか。さあ向こう上面に入ります。6番の高尾昇、リードはなくなってきました。キムタケ並んできました。7番大江ライジン、4番のマイネルアワグラスが3番手、ペースがかなり速くなりました。3番ピーラニハイウェイが4番手から3番手の内へ、あとは3馬身差11番キングトップガンが前、その後に5番のメダリアビートです。両馬先頭から6馬身差、あるいは7馬身差、3コーナーのカーブです。果たして勝つのは6番の高尾昇なんでしょうか。まだ先頭1馬身のリード、そして7番大江ライジン並ぶかどうか、4番のマイネルアワグラス、そして3番ピーラニハイウェイ、4コーナーのカーブ、5番メダリアビートが追い込んできた、メダリアビートが追い込んできた、男藤田真嗣が伸びてくる、直線に向く、あと200メートル、先頭6番の高尾昇ほんの少しのリード、内から3番ピーラニハイウェイ、そして7番の大江ライジン、大江ライジンちょっと伸びないか、大江ライジン大外から5番のメダリアビート、ピーラニハイウェイ、5輪、ピーラニハイウェイ、ピーラニハイウェイ、そして6番高尾昇、4番マイネルアワグラス、大江ライジンにメダリアビートを、勝ったのは川田優雅、ピーラニハイウェイでした。なんとまあ、実にあっぱれな勝ちっぷり、お見事でした。川田優雅、もうお見事の一言です。ピーラニハイウェイ、見事な差し切り勝ちでした。第39回の佐賀記念を勝ったのは川田優雅を背にしたピーラニハイウェイでした。いや、勝ち馬そして鞍上ともにお見事でした。見事な足を見せましたピーラニハイウェイ。そして6番の高尾昇る2着、4番マイネルアワグラス僅差3着、5番メダリアビート体半分差4着で、そしてうちに7番大江ライジンの順番は5着でしょうか。あとはやや離れました。11番キングトップガンに1番の北雪サンデーです。また離れて後方集団は10番レイズミーアップ、そして2番ハンドシェイクに9番アドマイヤダンク、8番の平安レジェンドが遅れてゴールしたようです。お見事でした川田優雅です。佐賀でまた勝ちました。フィーラニハイウェイ。